俳優の遠野なぎこ、43、が22日、自身のブログを更新、2月22日に結婚した男性と、7日に離婚したことを明かした。結婚から2週間で、3度目の離婚となった。2009年に2ヶ月、14年は55日間で離婚。遠野は、指示で恐縮ですが、私、遠野なぎこは3月7日に離婚いたしました。お相手の方が一般の方のため、この場をもってのご報告とさせていただきます。互いに違う人生を歩むことになりましたが、皆様どうぞこれからもよろしくお願いいたします。と綴った、遠野は、2009年5月に一般男性と結婚するも、2ヶ月後の7月に離婚、2014年5月にバー経営の男性と再婚するも、同年7月に55日間で離婚していた。先月22日放送の東京、M.X. バラ色ダンディ、月金、後8、30、では、午前中に彼と入籍いたしました。1月2日に初めて出会って、2月22日に区役所行きました。昨日、サプライズで指輪を渡してくれて、お手紙付きで、嬉しい涙って、人生で初めて流しましたね。ありがとうって、少しだけ年上の会社員です。と伝えていた、ネットの声。私がネットで予約注文した参考書が届く前に結婚と離婚という大イベントをこなしているなぎこ氏のスピード感を目の当たりにし、自身のマイペースなところに焦りを感じました。大谷翔平や佐々木明が稀のストレートよりも速く、ダルビッシュのスライダーよりも曲がった結婚生活でした。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録もお願いいたします。梅南高校。